まあアフタートーク的に軽く聞いてほしいんですけど。はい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 。まあなんかこれを下ネタって捉えられんのは、はい、これすごい嫌やわ。先言っとくと。いやまあでも結構あれ、ね、真面目な話よ。正味このトークテーマが出た時に何言うてんねんと思ったからね俺はね。は？誰送ってんと思ったからね。ああそうやな。まあまあメモ帳代わりにして何の前触れもなくその単語、まあもうサムネで多分出てるからあれやけど、うん、そう童貞卒業する前にさ、はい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 、風俗で経験しとくべきなんじゃないじゃねっていう、うん、行為を、はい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 、てかの方が、はい、なんやろう、失敗しないんじゃないかというか。いやまあねえ、なんかふと思って、だってさテスト受けんのにもさ、うん、教科書があり、予習ってやつか、教科書があり問題集があり、はいはいはい、問題集があるよ、練習問題を言ったら、うんうん、でも、うん、なんやろな、やっぱり。いや今言うてさ、最近あれやんか、最近っていうかもう今ここさ、このあれもあれやん、動画っていうのがありまして、あるよ、まあ正味モザイクかかってないバージョンもありますよ。まあ違法やけどな。違法やけどありますよ。ありますよ。あれ見るの違法なんかな、ちょっと分からんけど。いやまあありますやん。あれ、まあ、ちゃんとしたやつありますやん、ね、まあね、それで初体験を勉強できるもありますよ。あるんかな。いやでも実際見んのと、まあまあ見る見んはあるや、まあ全然ちゃうなって俺思って。ちゃうけど、聞いてた話と違うって思って、けどあれやん、こんなん教科書載ってませんでしたやんって。まあ。あ、これ漫画編やな。怒ってない。怒ってない。わかる？なんか、なんやろな、ま。いや、言うてあるやん。初体験、普通風俗行ったとしてもさ、うん、相手よりやん。別に、それプロやんか。まあな。で、だから、なんやろ。相手はど素人やん。なんや、だから、そういうお店で、なんやろ、初体験指南コースみたいな。あってもいいんじゃないか。いや行くかどうかは別にしてやれ。いやまあでもまあ、だって、なんやろ、いやほんまに聞いてませんやん。いや多分ね、何や、うん、10代の頃ってさ、童貞卒業っていうのはさ、うん、やっぱ好きな子だったりとかさ、うん、ロマンってあるやん、夢ってあるやん。でもそれ追い続けてなかなかもうできひん人もいるよ。でもそれで風俗行けって言うの。いやでなんかその選択肢もあるよってやん。いや別に行けとは言ってない、行った方がいいんじゃねえ、確実なんじゃねえこれからの人生。石橋を叩いて渡るじゃないけど、えんちゃうの、ちょっと失敗してこそのこれからっていうのあるやん。なんやろ、 100% できてもさ、あこの人相手のお相手を傷つけてしまう可能性もあるよ。いや傷つけてしまうのでも心じゃないね、うん、まあ、童貞でもええんちゃうのっていう話よ。なんかうんさやな、もうなんて言うかな、なんか何、お互い頑張っていけばいいんじゃないのって最近思ってる。もう、うん、童貞でも、そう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 、そこで経験積んでいって、でも経験積むっつってもさ、う
女の子は演技をしているという話じゃありませんか。いやまあ演技だろうが、いやその辺なんよだから、うん、そこ腹割って話してる関係であるならば俺は全然いいと思うねんけど、はいはいはい、でも多分ほとんどがそうじゃないやろ。まあね、まあ、やろ、うん、なんやろ、気使ってもそれ優しさもあるやろうけど、いやその頃のたちの、うん、まあ関係こじれるめんどくささとかもあるんやろうけど、いろんな理由があるんやろうけど、うん、あるんやろうけど、いや言うてでもあれやんか、ど素人やんか。そうだよね、ど素人に比べたらさ、だから何がわかんねんお前って感じ。まあ言うたえ初体験かめっちゃうまかったらそれはそれで引くやん、引くかそ, そうか、まあそうやな。こっちも経験あってめっちゃうまかったらこい少年漫画みたいにこいつ天才かとはならんか、うん、やってるわってなるやん。なんか引くで軽くは下手なのもまた一興みたいなところ、下手すぎてもあかんと思うけど、ある程度だから事前学習はするべきなんやろな。でも下手でもええんちゃうの。でも下手が怪我につながる可能性があるやん。いやでも下手でええよ別に。ええのええんちゃう。いやだってそれもプレイやと思うねんな俺は。プレイやと思う。プレイ言っちゃったいや、まあ、まあ今更か。だって今回番外編やから何でもいい。番外編やから、まあな、誰も聞かへんしそんな。まあ誰も聞かへんよ、うん、番外編やし、ネットの橋よ。うん、うん、何でもいいね、何でもいい、何でも P でも何でも OK いやーでもむずいなと思って。いやー下手でもええのええんかな。まあうまい方がいいっても聞かんな、うん、確かに聞かん気。いやまあ聞かんか、どうなんやろ。お互い頑張ったらええよ。うんマジ、うん、どのラインやと思う。予習復習した方がいいと思うけど、そらねやっぱでもそこ大事だと思うけど、多分、うん、その卒業が遅れれば遅れるほど、うん、結構なんか焦りもあるやろ多分。いやでも相手によるんちゃうの。よるんかな。あ、焦りが募るにつれて年齢的にも上がってくる、うん、そしたらそのそういうレごめんごめん、あのブレーキ急に踏んだねあの時もこんぐらい踏めたらよかったのにお前なやめてもらっていいですかあ、それ朝やったから寝てたからあの時ぶっこんでくんな今日な爆変やから何でもかんでもいやでもじゃあむずいなと思って。まあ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 、何やろ、不安感があるやん、やっぱり。いかんせん。不安だろうが、なんだろうが。もう、えんちゃうの？下手でもいいんだよって、世の中がもうちょっと優しくなってほしい。うん、その、だから、乱暴にするとかはまた別やで。わからへんから、教えてでもえんちゃうのか教えてな。うん、教えてプレイな。そう教えてで、ね、いうのもプレイやからも。理想はだから、なんでこっちがリードせなあかんねんって話やし、なんていうかな。まあ、確かにな。うん。確かにな。二人の二人で作る作品みたいなもんやもん。作品やからな。うん、演者ちゃうねんで、ね、こっち監督ちゃうねんで、ね。二人やから、二人演者やから。二人舞台やもん。そうやね。そうやな、2人舞台で考えればそうやな、2人で作っていくものやから、そうかそうか、そうやな、そう作り合って愛し合っていくねんか、想像し合って、そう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 、そうやな、もう、うん、1個のだからいい作品になるためにはやっぱり、あ、そう、相手は演技してんねんですっていうか、
そうやな、大女優や、うん、大女優がいてんねん。そうやな、こっちも大女な、一緒にならんとあかんねん。もうベテラン俳優ぐらいの、そうだから一緒に作ってくれんから、そう、たち、うん、たちが一緒に作るなあかんねんで。そうやな、松重豊みたいな感じなんでなんで石原君出てくんねん何で舘ひろしや。舘ひろし、いや、かっこいい夫なんといえば、まあ、舘ひろしやったら、まあ、初体験はまあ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 風俗なんて言ってへんで。うん、そうやな、そうやな、うん、だから大女優に対してもこっちもだから、あ、調子乗ったらあかんけど、うん、お互いに作品作っていこ、まあ、そうやな、いい作品になるためにお互いがね、嘘はつかないやな、だから。そう、合う合う変あるしかな、合うかあるからね。はい、じゃあ行かなくていいってこと。行かなくていいです。ね、自分のペースでね。はい、そう。お互いに頑張りましょう。お互いに頑張りましょう。はい、ありがとうございました。はい、本編も聞いてください。お願いします。本編はもうちょいちゃんとします。はい。はい。